ダンダダン37話感想、衝撃の展開、食われてるに対するみんなの反応集。食われてるね。怖いよね。食われて死んでる。 UMA の話とハイガイだったね。怪異だけが人間と融合してるね。 UMA サイドはフレンドリーだけど味方じゃないね。ジジと融合する展開が気になるね。最近の展開が読めなくてワクワクするね。効果音少ないのに無音に感じないの不思議。みんなの反応としてはユーマの話題が意外で興味深いという意見が多いです。少数意見としては効果音の少なさに関する不思議さを感じている人もいます。